1998年に発生した台風で川に90キロ流され奇跡の子牛と話題になった牛が今朝天国に旅立ちました。元気くんは1998年の台風10号で増水した川に流されましたが、2日後におよそ90キロ離れた島で見つかりました。その後、岡山県勝央町のノースビレッジで多くの人に愛されながら暮らしていました。ノースビレッジではあさって献花台などを設置し、お別れ会も実施する予定だということです。